西イタチオは、アシロメアシロカに分類される魚類の一種。イタチウオ族のタイプ種である。西イタチオは、大西洋の北海域線と南海域線に挟まれた熱帯海域に分布する海水魚である。イタチウオ族の種の中で、大西洋に分布するは本種のみである。海底付近を遊泳し餌を探し回る定性遊泳魚である。主に大陸法及び、 大陸斜面上部の水深50から300メートルの砂底底に生息するが水深650メートルで採集されたこともある。稚魚は旋回の岩礁域や珊瑚礁域で採集される。稚魚は沖合の表海水槽で採集される。卵性。卵は楕円型で寒天質の卵嚢に包まれた状態で生まれ海中を浮遊する。西イタチオは 全長5 0トルほどの個体が多いが、最大で全長9 4トルにまで達する。体が細長く、ビブは側平出し、後端が尖る。背びれと尻びれが、尾ひれとつながっている。背びれ難情数は109から117、尻ひれ難情数は86から90。 背びれと尻びれは、棘状を描く。体表は、全体が微小な円鱗で覆われる。上あごと下あごに、それぞれ三体の髭がある。頭腸は、体長の23から25%。エラ上骨数は8。中元エラ骨状に歯がない。第一最急の発達したエラ歯数は4以下。腹器は二難状で、目の後方のほぼ全災害骨下方にある。体色は褐色。 背びれと尾ひれは暗色で円平ほど色が黒っぽくなる。西イタチヨはアフリカの熱帯大西洋沿岸諸国で漁業の対象であり、1996年には世界で368トンの漁獲が報告された。主に大陸方での底引き網漁で漁獲される。市場には鮮魚及び紐の塩漬けなどの形で出回る。ありがとうございます。